おはようございます。小野組です。豆をひいてます。これあれだね、このままいく。よいしょよいしょ。注意にローテは雲がかかってしまいました。雲かかってお部屋のセッティングが全部できました。スタッフさんが外に椅子も用意してくれて、終わってからもゆっくり過ごせそうな感じです。はい。